はい、アメッスで今日昼飯時に思いっきり降られちゃいまして、今結構実は、ジャケットとか若干湿ってるんですけど、皆さん降られませんでしたかね。こう会社を出るときは大して降ってなかったんでよかったんですけど、こう帰りにこうちょうど豪雨というか結構強めの雨に当たっちゃいましてね。で、それでこう事務所に着く頃に止んでるっていうね、もういつものパターンですけどね、もう全くたまんないっすよと思いながらね、雨だからしょうが、自然現象に抗ってもしょうがないので、その辺はポイポイとしてるわけでございます。さて、弱くなってきてるとはいえ、まだじゃ降ったり止んだりしてますので、今日は屋内からお送りしております。はい。で、1本目はですね、バレンタイン話って言えばいいかな。要は、フェミさんに言えるフェミさんの話ですかね。チョコレート、女性から男性に送るでいいの？っていう記事が、朝日新聞の論説委員の方が書いてるらしいんですけどね。要はね、女性が男性に送るイベントとしてどうなんだって叫んで、男尊女卑じゃないかっていう話で終わるわけです。簡単に言うと。で、男性も送るべきじゃないかって言うんですけど、もともとのバレンタインの原意を考えて、それを利用してさ、やったのって、日本の菓子メーカーなんですけど、もともとは家族とか親しい人にこうね、チョコじゃないよ、そもそも。チョコですらないよ。プレゼントを送る、花だったっけな、を送るのがバレンタインでしょ？本当はさ。本当の、だから、本当にだから、キリスト教圏でのバレンタインってな、そうじゃん。だから日本でこう、チョコレートうんなんていう話になってんのが、そもそもおかしいじゃんってメーカーの策略だろっていう話をしないんだよね。しないんだよ。しないんだよ。本当にしないの。そういう歴史の話をしなくて、今ただ単に女性から男性に送るのがおかしいって話だっけしててさ、で、さらにさ、その1ヶ月後の話をしないんだよ。当然さ、2月14日があれば3月14日があるわけでさ、いや、だったらホワイトデーなんねやねんっていうしさ、世の中にはさ、送ったら3倍返しとかいう、こう、強欲な、強つくばりの女性もいっぱいいるわけじゃん。そうじゃなかったら、こう、切れる女性もいるわけじゃん。強つくばりって言っちゃったけど、でもそれを期待しちゃう女性もいるわけじゃん。で、今さ、世の中的にはさ、こう、男女で収入の格差って基本ないぜ、そんなに。いや、同じ職業やってればね。それは上に上がっていけるかどうかの個人の実力と運に恵まれるかどうかの話でさ、せいぜいね。確かに出産やら育児やらの問題があって若干厳しいのかもしれないけど、でもさ、大卒の初任給は変わんないんだよ。で、結婚せんで、あるいはこう子供出産せんで10年働きゃ女性で出世する方もいるしさ、男性出世する方もやっぱいるんだよ。で、その給料はさ、出世した分だけはやっぱ給料が出るわけでさ、そこに男性だから給料が高くなるっていう人事制度が今世の中にあるかっつったら、ないわけだよ。単に仕事してる期間が微妙に長くなるから、出世する率が高くなるだけの話でさ。で、何？物理的に無理じゃん？男が子供を産むのはさ。産めたら怖いじゃん？ね。埋める動物がいるのは知ってると思いますけど、タツノオトシコとかはオスが産卵するわけなんですがね。それは億にしてもな、さ、人間の場合は無理じゃん。ね。性転換手術をしたからって埋めるわけじゃないんだよ。ね。養子を取る以外には無理なわけだ。そしたらやっぱ、どうもなんないじゃん。で、イベントとしてさ、単に、女性が男性に物を送る日ってだけでさ、クリスマスと一緒だよ。クリスマスだって親が子供に送る日じゃん、基本的には。あるいは恋人同士で送り合う日じゃん。ね。で、それをさ、煽って飯食ってるんでしょ、あんたらメディアは。じゃない？それでいくらか CM 広告料を得てんだよね。じゃあ何批判してんのって。バカじゃないのって。こういうクソフェミって言っちゃうけど、の人たちの論ってさ、こう、とにかく女性はかわいそうなんだっていうところに帰結させようとすんだよね。だからそもそもの歴史とか、そういうところに全く話を持っていかない。だからフェミの皆さんには申し訳ないけど、野郎でもフェミニストの人はいるけど、フェミニストって別にいい言葉じゃないからねっていうか、いい言葉かもしれないけど、それを振りかざしていい言葉じゃない。それがさ、ジェントルマンであるためにフェミニストであるのか、単にこう、盲目的に女性は大事なんだって騒いで、
ちょっと喧嘩になっただけ、女性大事にしなきゃいけばいけないとかいう話になったらさ、もうそれ男女男尊女卑じゃなくて女尊男卑じゃんな。うん、でっていうのを一回さ、フェミの人たちは分かるべきだと思うよ。で、もうそんな時代じゃないってのをいい加減、もうね、あの令和のご時世なんだからさ、ね、あの男尊女卑の昭和の時代じゃないんだよっていうのをさ、そろそろ心に刻んで、あんたらの舞台はもうないんだよって、あんたらが稼ぐためにさ叫び続けてるのは分かるよ、利権のために叫び続けてるのは分かるけど、そろそろご退場願いたいなと。新たな稼ぎ口をさ探すことをさ、あの慰安婦団体じゃないけどさ、あのどうぞ考えていただければ幸いと存じます。ありがとうございました。